する夢見術師コリンヌ・ティリーを紹介した。コリンヌ・ティリーに導かれ、ウィッチャーは夢を見た。その中でシリはこの俺ダンディリオンと再会していた。こうしてゲラルトはまずは彼の最愛の友を見つける必要があることを知る。はい、ということでね、今回もやっていきます。前回までもね、やってたんですけど、ちょっと話飛びまして、今トリスメリーゴールドのところからねスタートしていくことになります。あらすじはね、さっき言ってたやつですね。でメインは進めてたんですけど、まあメインのクエストはスケリッジ行くところですね。あとはジュニア、ルーベン、伯爵の宝を探すところなんですけど、このトリストのサブクエストがレベル加減値近くに来ているので12ですね、ギリギリなんで先にこれからやっていきますと。ゲラルト、困ったことがあるの、話せない？いいよトリス。何ゲラルト？話を聞こう。それでは一体何の話だ？変な手紙を受け取ったの。どうしていいかわからなくて。誰からだ？俺からだ。イングリッド・ビーゲルバットよ。多額の寄付の申し出があった。ノビグラドからの。イングリッド・ビーゲルバット。力を貸したいらしいの。慈善事業というわけではなさそうだな。当然よ、だから困ってるの。見返りだと。私に見返りを求めてる。それが何かは書かれてなかったけど、魚市場で使用人と会うことになってるの。直接会って詳しい話。そうだね、直接行くのまずいよね。そういうのはね、会わない方がいい気がするの。力を貸そう。イングリッド・ビーゲルバットとは誰なんだい？イングリッド・ビーゲルバット。ビーゲルバット家はこの町で大きな影響力を持っている。あ、女性当主なんだね。代々女性が当主を務めているの。今の当主はパトリシア・ビーゲルバットで、イングリッドはその娘。会ったことはあるか？いいえ、見たことがあるだけ。見たこともあるだけのやつに手紙もらうと怖いね。尊敬されている。別荘で開く豪華な舞踏会はみんなの憧れだとか。その舞踏会も彼女の事業の一環なんだろうな。何を怖がっているんだい？一体何を恐れているんだ？罠かもしれないでしょ。とはいえこんな機会は滅多にない。資金は必要よ。でもやっぱり君が命を懸ける必要はない。私がそう望んでるの。昔ならもっと簡単に決断できた。拷問されたこともなく、他の仲間の叫び声をなすすべもなく聞いた経験もなかった。あの頃ならね、いつでも逃げられたはずだ。わかってる。でも怖かったの。ディメリティウムにつながれたらどうするの？あなたが助けに来るとは限らない。力貸すよ、そりゃ。全く賛成はできない。だがその決意が揺らぐこともなさそうだ。一人では行かせられない。ありがとう。一人で行かせるぐらいなら、どうやって会うの？俺が行こう。見ればわかると言ってたわ。青い上着を着て、鍵の束を腰に下げてるって。マスの値段を聞くのが合図だそうよ。誰の思いつきだ。誰の思いつき。一体誰の思いつきだ。使用人か、ビーゲルバッドか。イングリッド本人かな。高貴な生まれの令嬢は時間があるから冒険小説をたくさん読めるのよ。その青い上着の男とは俺が話した方が良さそうだ。彼は私が来ると思ってるわ。君は近くにいろ。手紙がウィッチハンターの罠でないことを確かめてから来るんだ。わかった。その場所で待ってる。行こう、トリス。君のことは必ず守る。魚市場。トリスすぐ魚市場行くな。なんだかんだ魚市場のどこどこっていつも言ってくるから。魚市場が好きなんでしょう。魚好きですね。ということで魚市場まで走っていきましょう。ここ急に街中でこういうゴロつきとかが出てくるからびっくりするんですよね。でちなみに今はもう消耗したいがために斧を使うっていう。もうそろそろ魚市場つきます。で今回はね、話すこと何があるかなと思って困った挙句、ゲラルトについてねちょっと淡々と語りながらやっていこうかなと思って。こいつか、貴様か。何です？マスはどこで一番買える？マスを一番安く買えるところを知らないが。知ってるよ。でも来るのはあなたじゃないはずだ。
手紙の受け取り人のことなら俺が代理だ。かっこええな、やっぱり。俺の忠告はいいから黙れだ。悪いことは言わない。仕方ありません。一緒に来てください。かっこええな、俺のいいから黙れで黙らせられる。やっぱかっこいいね、そういうところがね。ゲラルトは何よりボイスがイケてるおじさんなんですけど、でゲラルト盗賊、はいはい、盗賊来いよ。このねゲラルトが来いよとかいうところがね、またちょっと中二臭くていいんですよ。こんな風貌でこんな強いのに挑発するところとか。わかりません、初めて見た連中です。最近何者かが東京を嗅ぎ回っています。特に伯爵のご子息の帽子癖強いな。待って、ミスメリーゴールドは一人で来る約束でしょう。彼がいなければあなたは囚われ尋問されていたわ。背の高い男はバルドムリスといってウィッチハンターの手下よ。確かにウィッチハンターの手下。今のは予想外のことで、ビーゲルバッド様はすごいな。これとハム、お前何者なんだ。挨拶も済んだし、お前が何者か教えてもらおうか。ビーゲルバッド様の使用人です。敵ではありません。なぜビーゲルバッドに直接会えないの。尾行の恐れがあります。最近とても気にされています。話というのはなんだ、聞かせてもらおう。それで話はなんだ、短くな。ビーゲルバッド様のご子息が問題なのです。アルバート様が錬金術に興味を持っていることが衛兵の耳に入って。アルバート、衛兵は心配ないと思うけど、ウィッチハンターがあなたを捕らえようとしたならアルバートも危ないわ。ええ、ご主人様は衛兵を買収されました。すぐ買収するな、みんな。魔術師の首に金を出すので、衛兵ども伯爵家から賄賂を受け取り、ウィッチハンターにまで密告したか。どうやってトリス見つけたんだよ。イングリッド・ビーゲルバッドはなぜトリスに連絡を。トリスでいいのか。マイラ・バイスがウィッチハンターに襲われたとき、メリーゴールド様が彼女を逃がしたと聞きました。マイラは何度か魔術でイングリッド様を、その苦難から救ったことがあったのです。言いやすい。なるほどね。マイラは高貴な女性の治療をしたことがあると言ってたわ。高貴な女性という表現。アルバートはなるべく早く身を隠した方がいい。それなら手を貸せるわ。気づかれないようにビーゲルバット家を抜け出すことはできそう。簡単ではありません。アルバート様は郊外の別荘に隠れておられます。イングリッド様は帽子こいつと一緒やん。連れ出すため仮面舞踏会を開催します。それに参加して彼を連れ出せばいいのね。ええ、あなた様の力が必要です。仮面舞踏会か。使用人たちは信用できません。いい考えだ、いい考えだ。それならウィッチハンターの目をくらませられる。噂に名高いビーゲルバット家の舞踏会なら間違いないわ。何百種類のデザートが並べられて、デザートってそんなにあるん種類。上がりっぱなしって噂よ。戦争などの事情のため今回は85種類でも多い。ナザイルの青いバラの砂糖漬けもありません。あの種のバラは最近ちょっとこいつやばいやつやな。当たり前だろみたいな。早く見てみたいわ。舞踏会で問題は起きそうか。これに決まっとる。難しいのはこの件が王様に秘密という点です。なぜ秘密に。パトリシア様は永遠の炎の信者で、アルバート様のご興味もご存知ありません。幸い王様は別荘には滅多に足を運ばれませんが。本当に変わった一家だな。私の口からは何とも。実は家族ではないのではないか。早めに抜け出せればいいが。ついてくるつもり。もちろんだ。ライオンの巣に一人で行かせるわけにはいかないだろう。考えてもみろ、85種類のデザートだぞ。そのウエストを維持できなくなるぞ。ゲラルト、その別荘にはどう行けばいいの。招待状です。いや、さっきのウエストの下りとかめちゃめちゃおしゃれなジョークでしょ。食べすぎるだろうと言わずにウエスト維持できなくなるぞっていう。向かうとするか。まさか冗談でしょ。準備をして着替えて、何より仮面を買わなくちゃ。舞踏会に必要なものはエリハルのお店で揃うわ。知ってる。ああ知ってる。エリハルはダンデリオンの友人だ。仮面だけでいいだろう。まさかダブレットを着込めとは言わないよな。
そのまさかよ。議論の余地はないから、準備ができたら来て。いやー、やっぱすごいな。かっこいいね。さっきのそのウエストを維持できなくなるぞっていうのは、今のウエストが素晴らしいということを暗に言いながらも、食べ過ぎるだろうっていう言い方をするっていう、このなんという言い回し、リアルで言っても全然嫌味じゃない、かっこいい。むしろ魔女が雨を降らせてる。ダンディリオンの友人エリハルはね、あの女装家なんですよ。女装家って言うんかなっていう表現で正しいのかな。突っ立ってないで、ちゃんと仕事でもしたらどうなの。あれ、エリハルおらへん。お、普通の服着てる。こいついらっしゃい。春のコレクション。はいはい、品揃え。もちろん、どうぞ。キツネのお面。で、ダブレットかえって言ってたの。ダブレットって何や。これのことか。エレガントなやつ。スケリッチのズボンとかしかないで。宮廷のシャツ。祝祭用のスリッパ。買ってやろう、じゃあ。これと、これチュニックでよかったんか。全部買ったれ。金持ちの力。またな。じゃあな。これ着ていかなあかんねんな。きっと。これ？こっちの方がいい？エレガント？これの方が。手袋とかは？これトリスに届けるんじゃなくて、ダブレット、ズボン、ブーツを購入する。いらっしゃい。品ぞ、ズボンも買わなあかんのか。ズボンはどれが正解や。これ全部買っとけ。そしたら外れへんやろ。アミスター売ってしまった。これあるあるなんですよね。連打してると売っちゃう。この辺のいらんもんは全て売る。小銭稼ぎ。もうどうせこの辺は使わないので売りますと。マハカム、鋼の剣、この辺も全部いらない。ああ、こいつ金持ってねえのか。祝祭用のスリッパ。スリッパも買っといてやろう。この塀のコテ。シャツ。こんな感じ？じゃあ着用する。これかな。騎兵隊のズボンはまずいもんね、絶対ね。スリッパ、あ、エレガントな靴の方は絶対ええやんな。そんなな、オッケー。いや、トリスにやっぱいい格好したいから、ちょっとファッションセンスな、なさすぎる。めちゃめちゃダサいな。超絶ダサいな。ちょっと上の服がダサい。ズボン、暗殺者のズボン、ちょっとね、それはまずいもんね。あ、こっちの方がいいわ。あ、これいい感じや。おお、めっちゃ決まってるやん。かっこいいかっこいい。じゃあ行きましょう。で、ゲラルトの話ですね。まずそもそもゲラルトっていうのもウィッチャーと呼ばれるモンスタースレイヤーの一人なんですよ。で、そもそものところウィッチャーって何なんだいっていう話なんですけど、ウィッチャーっていうのは
ウィッチから来てるんですけど、魔法魔女から来てるんですよ。それを使える種族というか、種類じゃないな、魔法を使える人たちのことをウィッチャーと呼ばれてるんです。ウィッチャーっていうのはある試練、草の試練と呼ばれる、まあ、様々な試練を抜けて、まあ、体が魔法を使えたりとか感覚が鋭くなったりとかいう変異を受けた人たちのことをウィッチャーと呼ばれるんですね。で、そういう人たちは生業としているのがモンスタースレイヤー、まあ、怪物退治ですねっていう風になってます。えい、トリス、な、綺麗やな。あら、私の言う通りにしてくれたのね。冗談だったのか。まだ着替える時間はあるな。ダメよ、とっても素敵じゃん。トリス超綺麗やな。準備万端。アルバートについて何か分かったかと。アルバートのことは、魔術師はほとんど誰も彼のことを知らないみたい。きっとアマチュアね。それならなぜ狙われるんだ、聖堂衛兵団やウィッチハンターに。簡単に手柄になるからよ。だからこそ助けてあげなくちゃね。よし、仮面準備は整った、行こう。こういうパーティーがもっとあればいいのに、こんな時でないとあなたの清掃を見られないもの。ダブレットのせいで脇の下が擦り切れそうだ。こいつの着心地は最悪だ。その英雄的な自己犠牲の感謝は忘れないわ。さてと、行きましょうか。 やっぱすごいな、やっぱ狼でしょう。つけるなら狼、当たり目や。いやー、キーラもそうだし、トリスもそうやし、イエネファーもそうやし、魔女は全部美人やな、やっぱり。ようこそ。何よりスタイルがすごい。舞踏会に招待されたものだ。招待状を拝見します。結構です。ビーゲルバット様は中の庭園でお待ちです。オウムの仮面の方を探してください。それから剣はこちらでお預かりします。何かの間違いじゃないか。何かの間違いだろう。俺たちのことは聞いてるはずだ。もちろんです。ですが、敷地内へは誰にも武器を持ち込ませないよう命じられています。まったく。素晴らしい夜をお過ごしください。素敵なところね。町の外に出るのは何年かぶりだわ。おお、アバズレとか言ってるし。男は他にだっているわよ。純男爵様なのよ。こんな機会めったにないってのに。すごい壮絶な戦いや。知らないふりをしても無駄だぞ。それが年長者に対する態度か。無視は良くないぞ。何かの間違いですわ。あなたを存じ上げませんもの。バカを言うな、ビビアン。その髪を見間違うものか。ビビアン演じているが、お前などあの、なんとか男爵が引き立ててやらなければ今もただの。いい加減にしろ、ご婦人は嫌がっている。こいつは誰だ、新しい男か。前のより年を食ってるな。全身シワだらけでカビが生えてそうだ。じいさんの方が金の払いがいいというわけか。トリス、別の場所に行こう。行こう、トリス。騒ぎを起こしたくない。ビビア、おい。パシフローラの外れで馬車番をしていた頃はいい女だったのに。騒ぎは起こさない。最低ね。ああ、こんな酔っ払い。いつの時代も酔っ払いはいるようですな。なんだって。そこで揉め事を起こしてもよかったんけどな。グーパンでやばい、やばい奴らがいるな。かっこ悪いですよね、ああいう酔い方はね。モーリッツ、ここで何してるの。これはメリーゴールドじゃ。優雅な会になると思っていたのだが。私もそう思ってたわ。でも今はそれは置いといて。ノビグラドから脱出できそう。よければ一緒に傍観しようか。ここは一旦。一緒に？他に誰が一緒なんだ？あなたの仲間もいるわ。みんな集まったら私が連れて行くから。君が？勘弁してくれ、メリーゴールド。アバズレについていくのはごめんだ。さらばだ。感じの悪いやつだね。感じの悪いやつだな。
どうして話しかけたんだ。昔の友達なの、モーリッツ・ディフェンゼル。詳しい話は今度ね。そう、今度聞かせてくださいね。お、見て回りましょうよ。見て回ろう、一緒に回ろう回ろう。ここでなんかやってんじゃん。おっと、新たな挑戦者か。さあどうぞ。デバノン卿が抜けて席が空いたところだ。彼はもう戻らないだろうしな。何があったんだ。自分を痛めつけないように親切な人たちが連れ出した。どうだ、勝負するか。ブラジミールド・クレト辺境博が相手だ。負けても金の心配はないから無茶な勝負をしてくるぞ。もちろん勝負しよう。よしやろう。グウェント、あ、グエントはマジでこのゲーム、やっぱカードゲームの質が高いゲームは神ゲーが多いです。これも間違いない。ノームはいらない、まあ、グエントもねかなり得意なんですよ。いやーまずいな、この手札はまずい。グエント正直手札ゲーなんですよね。どうしよっかな。透析でちょっとお茶を濁すか。でこれでノームカードでお茶濁して、お茶を濁しまくる。いやーこれまずいな。いやドロー系のカードがないのが厳しい。これででも結構相手のカードを潰せるのはでかい。あ、どうしよっかな。アリスタでもうちょっと攻め込む。ガレットか。レソ。ここでもうパスだね。よしよし。そう、ここで相手がパスするから。どうしよっかな。手札減らしたくないんだけど、チャンス引っ張ってくるならこいつで、人民歩兵隊だけでよしで、で石へ戻すと。これでドローしますと。わあきついなこれ。まあ、こいつがで、まずは様子見と。で、ここは速攻勝負かけると思いきや、こうやな。手札3枚見られたところで。ちょうど作戦であいつが消えるのは確ってるから、マイナス10いけると戦力。ここで使う。 OK。 でショードで消される。で石でバリスタ引っ張ってくる。勝ったねこれは。よほどのやつがいない限りは勝ったかな。これで石また戻して、このおとりが半端じゃなく強いんですよこれ。これはもうなんでこのカード、このスペシャルカードを絶対もう3積み確定勝ちですね。ああいう特殊効果持ったやつを。さあもう一勝負やろうか。いいカードが来ている時はチャンスだ。その波に乗れ。次の相手はゴムシーリング伯爵だ。何連戦。彼の父君は賭けでニムナル渓谷にあった土地を手放したが、息子はどうかな。連戦。ただし見くびらない方がいい。やけになった相手は怖いぞ。勝たせてもらう、勝負しよう。よしやろう。いくらでも相手をしてやろう。いやこのおとりが強すぎる、本当にこれは強い。こうやってるか。あードロー系のカードが引けんのが本当にきついな。まずこれで相手が関節置いたからノームを置いて一旦茶を濁す。あ、おとりで入れ替えてきた。
あんなカードを入れ替える意味はない。これで近接を置いて、で近接ラインに多分置いてくる。そうね。ってなった時にサクッとパスするのもありやけど、もう少し手札を使わせたい。こいつやな。絶妙なラインで駆け引きするのがいいんですよ。でこれで相手の戦力削る。こうしたら相手置かざるを得なくなるんで、パスするか置くかの2択。出てくる。ここまで来たか。ここまで混戦になると勝つまでやる方が無難かな。これで戻すと、で相手の手を伺う、でパスする。じゃあこれでショートで勝ち切るか。ここまで来たら勝ち切るが得。勝ち切ります。はい。でパスね。パスかと思いきや、こいつを戻しとく。でパス、はい。で引く。こっちが先行のターン、1枚だけ出す。これがポイント。そうで、こっちとしてはここでもう1枚だけ、こいつがいらないんでプレッシャーかける。オッケー。ここまで来たらパス。そしたら相手がパスするから、相手のターンから終結持ってんのか。でうちはこの投石機から置きますと。豪雨、オッケー。であとは近接に偏ってくるのを待ちます。偏ってこんか。これ厳しいね。これでもしショート作戦持ってたら負けっていう。うわ、でもそうか、こっちでもショートで負けか。相手1枚やからこいつ戻すが勝ちか。引いて、あ、そういうこと、そういうことね。これ負けたか。だってこう置くしかない。照度で燃やせんかったか。かー、燃やせんかった。これは完全に引き損。じゃあ負けを取り、次の相手は彼の、はい、リベンジ。よしや、機芸なんですよ。全然あれやな、ドロー系のカードを引かしてくれへん。こんな枚数あんのに、そんなことあるか。まあ、全然ドロー傾向ない。ほぼ2分の1で出てくるはずのドロー系のカードが出てこないとは。とりあえずこれ、この1のカード結構使えるんですよ。諜報員、こいつ、こいつマジ厄介なんですよ。マジで厄介。こいつスペシャルカードなんで全然あの戻せないかったりとか拾えなかったりするくせに、トラッシュから相手2枚ドローできる半端じゃないカード。いや、ここで負けるわけにはいかん。もう取るしかなくなった。これきついな。うわ、しかもこれでここかよ。ノータイム、ノータイムの降参はない。ノームでちょっとごまかす。そうそう、そうそう、いいよいいよ。ドローできんってなったら24でも4。工場線また雨降らされた時がきついけど、ライン考えたらこっちを出しとく。ショード作戦ね。いや、これきついな。いや、でもこれ以上粘っ
でも仕方ない。でもここは粘る。相手が出さざるを得ないシチュエーションをこう作って、このでも8キルの無理やもんな。いけるか。6出す、7、8で相手もう1枚出す。結局11交換できない。やったらこっちか。相手出すしかないもんね、絶対に。おお、豪雨。ここでパス。もうこれは仕方ない。集結出た。集結強いんですよね。デッキから引かれた時が半端じゃなく強い。もうこれ透析機から出すしかない。絶対近接抜くよね。そうよね。でこっちはもうこれしかやることないからね。だってこれで拾ってこれるの、あと透析機6拾った方がええもんな。3、いやあれか、メモリ戦力3プラスの6倍、一緒か。でもケイドに引っ張ってきます。でこれでプラス3、あと2枚、これワンチャン勝てる。ヒーローカードが出てくるんやな、こういう時な。こういうことね、やっぱヒーローカード出てくるやん。くっそー、2連敗。じゃあ負けを、勝つまでやる。ただし勝つまでやる。もうこれ以上デッキ、これ以上でもデッキ今のところいいのない。ドロー系のカードが最初にコントマジできつい。なんでこんなにコンかな。嘘、え、入ってないんかってぐらいこうへんな。え、嘘や嘘や、3戦連続コンってことはそんなことあるか。あるからあるんだけど、ノームでとりあえずプレッシャーかけます。集結してくれて構いませんが。でこれでとりあえずまたお茶を濁して、お、どんどん集結しろ。そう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 。でも手札が減ってないのが唯一の懸念事項。ここでもう一枚出す。相手がどんどん出すのを待つ。パスした。あえて、あえてというかここはもうパスやね。最後の一手いらんかったな。耐え先手。ここはベセミル。いやでも正直きついな。捉えてパスよね、余裕あるもんね。これでイーブン。あー、これはほんまワンチャンスやな。ワンチャンス勝てるかどうか、ワンチャン勝てるかどうか。そうなるよね。とりあえずこの絆3体がどう頑張ってくれるか。どうしよっかな。でも拾うっつっても、いや先にでも焦土使われるの嫌。先に拾うか、先に拾う。拾い上げる、こっちやな。でこれで透析機が消毒、そうそうそうか、消毒作戦か。ここでの冬将軍、近接軸にしてるのに冬将軍きつ。しかも相手そりゃないぜ。とりあえず出し切るかこいつは。そうね、絶対そうか、そうか。でこいつ戻す。ノーム引っ張ればいいんか。ノーム引っ張ったら勝ちか。
設置できるんかな。あ、ノーム引っ張れん。透析機しか無理や。6グーグーグーやな、これこれこれ。じゃあ負けを取り、相性悪いんか。てかドローカードがこんなに危険ことあるんか。くそ、グエント祭り。晴天はいらん。てかマジでこうへんな。嘘やろ、2枚入ってるうちの1枚もこんとか、そういうのはありなのか。こんな、ほんまにこうへんな。ちょっとこのデッキはね、あのドローをする前提で戦ってるんですよ。そんなんちょっと無理ですわ。そう、謎のエルフ出た。でここは11で出すか出さんかの2択かけて、あ、これいけるな。あそこに置いてくれた、ラッキーすぎる。これででも最低枚数でプレッシャーをかけたい。そうくるよね。でもそうなったらパスしかないよ。置かない、早めに見切りつける。相手のターンか、きっつ、きついよ、それはきついよ。兄さん、いやそれきついって。いやもうやりに来てるやん。それきついて、それはきついて。まだ行く、勝ちに来てるな。無理か、無理じゃないかな。でパス34まで届かんのじゃないかな、全部行ったところで。透析機はないし、2枚切ってるのは近接の位置やし、11置いても負けるやろ。でも置くしかない。うん、負けるね。最後の1枚でなんとかするやつやもんね、これ。この1枚じゃどうにもならんだろ。はい、終わりやん、これで。こんな負け方あるか、か、3戦目。嘘やん。結構グエント自信あるんですけど、ゴモシーリング博強いな。よしやろ。嘘みたいに負ける。豚小屋のような土地らしい。嘘みたいに負ける。これ冬将軍1枚入れるか。で、晴天抜くか。これが今のところ一番勝ち筋。いや嘘や、またドロー系後編し、ふざけすぎやろこれ。え、なんで、あ、来た来た、ようやく来た。こいつが来て初めて勝負になる。これ諜報員来て、ようやくこのドローができるようになってから、このデッキは勝負が始まる。そうね、どんどん集結させてくれていいよ。でここでこのノームでデッキからの1枚でお茶を濁してターン使って、 OK。 でこいつ1枚出す、この1枚が必要で、もう一回集結とか、そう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 、使え使え、どんどん使うんだよ。で歩兵をもう一回使う、貧民歩兵隊、そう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 、いいよいいよ。でここで冬将軍、ここ、これこれでいける。そうね、ここまで切って、ここでパスやね。そうそう、でこれでこのターンの戦い方、透析機でいくか。その上来た時の、そうね、そうそう。ってなったらこっちか。どっちが有利や。角笛引いた時の可能性。でも相手の冬将軍の可能性の2分の1考えた時はいいか。ギリギリでかわした方がいいな、絶対。
この位置が効いてくるはず。さあ来い。歩兵団かよ。ここで。いやほんまもうこれ物量で押し切るしかない。この3枚で押し切りたい。そうね、そういうことよね。分かってるね君。そうそう、こうやってこういうことでおとりが相当効いてくるっていう。また拾ってくる。でここで臆せずドローしに行く、この勇気が大事。そうこの2枚ね。そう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 、これが大事で、ここでもうビビらずドローしていく。このグエントは手札の枚数がイコールほぼ強さなんで、もっとドローするのが絶対に勝ち。まだいけるな、まだ粘れるな。でこれ使うとまずいから、ここは先にこいつ1枚切る。で晴天使ってくる。で残り1枚の時点で投石1枚を切らなければならないが、ショート作戦でよしよし。あ、ようやく勝ったか。やっぱこのゲームいかにカード引けるかが勝負なんで、本当によかった。やっと勝った。さあもう一勝負やろうか。いいカード。マリウス。どんだけおんねん。今回グエント買いすぎる。のおかげで負け知らずという噂だ。今回グエント会ですね。冬将軍一応持っとくか。あ、先行か。でも相手ワイルドハントやったら冬将軍効きそう。歩兵団ゾルタンはいらない。投石機いい。よし OK。 まずこいつオッケー、ドローさせてくれ。お、やるやん。おとり持ってんのが。まだ置くけどね、こっちは。送り込みまくる。ベスラク。こっちも同じ戦法で。向こうはアラキスとかそういうので。ワイルドハントは基本的に集結を軸にしたデッキが多いんで OK。 とりあえず引く。そうそう、どんどん集結しろ。どんどん集結せよ。そうそうそう。でこっちはとりあえずこの貧民歩兵団でターンをごまかして、そうそういけいけ。いいじゃんいいじゃん。ここもう一枚出してくるんかな。出してくるんやったら行きたいけどな。まあこいつがあるかないかあんまり勝敗に関係しないから、様子見のカードとして切る。お、まだ来る。まだ来てくれる。じゃあまだ行くか。行くか。おお、めっちゃどうしたどうした。でここで冬将軍切ったところでやな。 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11 行くか。攻めたろか。俺どうする。おお、ノーム。そうかそうか、どんどん切るんだ。わ、地味にカード3やから、これおとりで戻して全部消したろか。おもろいなそれ。あえて戻す。パス。そうよね。でこれで全員2やから、これで全員燃えると。でドローにするのはもったいない。こいつやな。これワイルドハントかなりきつい。かなり削ったな。これノーム攻め。まずはノーム様子見させてもらう。相手の中距離をこれで切っといて、でここで
1で相手また出すか選択させて、そうウィービスでデッキから来てもいいけど、残り1枚、残り1枚やったらここはパスね。もう相手1枚しか出せないからほぼ勝ち確。ウィービスが残ったとしても向こうは、うわそいつ出すか、でもパスしかない。勝ったね。あそこの冬将軍衝動作戦で次のターンに残させないっていうのが今回の勝利のポイント。オーバーキル、オーバーキルもオーバーキル、勝つときはこうやってオーバーキル。おっしゃー勝った。素晴らしい、幸運の女神が。おダンディリオンやったぜ。自分のものにしておくんだ。俺はねトリスは誰にも渡さんよ。いや2戦目が一番苦労したな。最初の手札が相当苦労した。うわこの髪型可愛いですよね。ちょっと失礼、あなたは。そうマスの仕入れ係ですわ。え、ああそうだったわね。警戒しすぎかもしれないけど、人のいない場所でお話できる？もちろん行きましょう。ご令嬢。いやグエンとしすぎて全然進んでないな。力を貸してくださってありがとう。お友達が一緒なのは使用人に聞いたわ。アルバートの闘争を知っている人は少ない方がいいのだけれど、信用できる方なら。大丈夫よ。リッチャー口固いです。最近奴らが現れたの？使用人が市場で襲われて以来は一度も。静かなものだわ。聖堂衛兵団に賄賂を送ったの。アルバート賄賂を送ったの。堂々と賄賂っていうな。なぜ衛兵に錬金術のことがバレたのかしら。アルバート自身から広まった可能性もあるの。ただの実験をすぐ大げさに自慢するから。父親に似たのね。あまり賢くはなかった。この人もやっぱ綺麗な顔というか目の雰囲気出てるね。ああ、随分と田舎まで旅をしたんだな。いいえ、アラキスを養殖しようとした。アラキスを養殖。アルバートが興味を持ったのが。アラキスっていうのはまあなんか虫っぽいモンスターですね。でももうダメ。じゃあアルバート迎えに行きましょう。アルバートを迎えに行こう。どこだ？お客様をもてなしてるわ。パーティーではいつも一番目立つから、いつもと違うと怪しまれるでしょ。いつ彼を連れ出していいの？お客様の酔いが回って。連れ出されているね。行くね。うん、連れ出していこう。大丈夫。すぐにそうなるから。準備できてる？逃走の準備ができているのか。時間はないぞ。ええ、準備は万全よ。どこへ連れて行くの？詳しいことは知らない方が安全だわ。彼の無事は保証するから。でも私を信じて。今までもうまくいったでしょ。そうね、ありがとう。どうやって見つければいい？ヒョウの仮面をつけているわ。迎えが来るかもしれない。ヒョウの仮面ね。はいはい、ワクワクしてたみたいね。この事態を本当に理解してるのかどうか。さっきも言った通り、あまり賢い子じゃないから。心配ない、その方が他の魔術師たちとうまくやれるさ。ゲラルト、彼を探すわよ。いい知らせを待ってるわね。ちょっとバカな方がいいっていうことね。知らぬが仏的なやつか。アルバートを探すわよ。このドレス見る限り、だいたい他の人も同じようなドレス着てますけど、まあこの娼婦はまた話別なんですけど、この肩出したこのドレスはやっぱトリスの自信を表してますよね。自分へのスタイルへの自信が垣間見えるこのドレスで。どこや、ヒョウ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 、その時巨大な爆発が。こいつか、これヒョウか。いい仮面だ、いい仮面だ。アルバートか、アルバートップ、アルバートビーゲルバットか。違うね。黒ヒョウだ。ゴー、もうやだわ。黒ヒョウ、メヒョウに言われてきた。メス表の使いだ、わかるな。じゃあ、君らが。
わからんわこんなやつ。いつここを出発できる？そうだな、ママはみんなが酔っ払ってからの方がいいと言ってた。それに後で花火があるんだ。目くらましには最高だろ。よくある花火で目くらましのパターン、アニメとか。生垣の迷路で落ち合おう。そこで待ってる。よし、でもその前にフィオラのロゼを味見してみな。最高だぜ。何のために来たか、アルバートが忘れてないといいが。庭園の方で待たない？さっき素敵な場所を見つけておいたの。うわ、やるなトリス。これはゲラルトの仕事やろ、そういうの見つけておくのは。その発明品はパシフローラで試せる。ダンディーの、あれ？トリス、トリス、トリスどこだい？引っかかっている。トリスどこ？取り取った。トリスを置いていくわけには。また酔っ払おるやん。評判は聞いてるぞ、ゲラルト。ゲラルトということ一瞬で呼んでいる。こいつすごいな。ゲラルトということが一瞬でバレた。ああすごい素敵、素敵な場所すぎる。あ、この置き方もおしゃれやな。少しの間かもしれないけど、素晴らしい眺めだわ。ワインまであるじゃない。晩餐会とか舞踏会とか、本当に久しぶり。ノビグラドの下水道とはわけが違うわ。じゃあ機嫌もいいし、そろそろ聞いていいか？何を？さっき会った魔術師のことだ。ああ、モーリッツね。何が聞きたいの？元彼の話聞くみたいな流れ。出会いは？魔術師はみんな知り合い同士なのよ。何世紀も生きてる人もいるぐらいだし、時間はたっぷりあるの。じゃあ君は彼とどこで知り合ったんだ？晩餐会で、大昔の話よ。彼が近づいてきて大胆に誘われたの。瞬間移動で静かなところへ行こうって。彼の誘いに断ったか聞こう。これは断ったのか？そう思う？実際その後もずっと言い寄られたの。あまり好かれていない印象を受けた。彼は上に立つのが好きで、指図されるのは嫌なんじゃない？だがノビグラドの魔術師を助けようとしているのは君だ。私があの人たちを一つにまとめてるなんて信じられないわね。すごい勢いでワイン飲むな。あ、カリスマ性、人徳、カリスマ性かな。君は指導者に向いている。単純な話だ。本当にそう思う？ああ、そのうち鉄のメリゴールドと呼ばれるだろう。鉄のメリゴールド。眼帯をつけたら似合うんじゃないか。一瞬本気で褒めてくれたと思っちゃった。本気だぞ。この顔を見ろ。少しも赤くなってない。誰が来る？アルバートかしら。違う、迷い込んだ客だ。シュ。恋人を探しに来たのかもね。エルフの物語に出てくるヒバリとカエルみたいに、インチュインチュベアグブロッカー、ピョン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 、カエルが歩く。静かに行くぞ。他の招待客が私みたいに早々に酔っ払ってなきゃいいけど。早くここを出た方がいい。ダメよ、先にあの有名な迷路を見物するって決めたんだから。噂ではそこに置かれてる彫刻はそのそのなんだ、全裸なの。むちゃくちゃ楽しそうやな、トリス。こっちよ、ゲラルト。トリス、ゲラルト、来てる？トリス、上機嫌すぎる。いや、でもちょっとこれぐらいのね、女性、素敵ですよね。ゲラルト、来てる？待てよ、トリス。はははは、はははは、のやつやね、これ。
気をつけろよ。かっこいい。そんな場合ではないことはないよ。うわ、すごい素敵、花火。メリーゴールド、やっと会えた。こんな状況で会わなきゃいけないなんて非常に残念だ。全くその通り。まあ、この埋め合わせはまたの機会にしよう。ぜひ見てほしい錬金術の調合法が。つけられてない？大丈夫なはずだ。念のため二人の仮面を交換して。先に行くわ。後ろからついてきて。馬小屋に足を用意してある。よし、そこで会おう。おい、空気読めんな。やっぱり賢くねえっていうのは本当だな。アルバート、どうして隠れるの？アルバート、そこにいたのね。つけられてるじゃねえか。見つけた。ねえ、私にだけ見せてくれるって。今じゃなければ何でも見せてやるんだが。あら、ごめんなさい。私、おお、なんか仮面があるやな。某アニメに出てきそうな。アルバート・ビーゲルバットか。ちょっと外してくれますか。貴族の身分は何の意味も持たないぞ、伯爵。変な真似をしたら痛めつけてやる。どうかな。どうかな。パンチ。左から攻めろ。左。おお、やばいやばい。お、宝箱あるじゃん。31だろうが関係ない。そして陰を使う。ウィッチャーの相手は初めて。あぶね。みんなガード高いな。ちゃんとやるね。燃えろ燃えろ。ほら、おいおい、どこから現れた。お前が現れたんだろう。なめんな、なめんな、なめんな。オッケー。あそこで陰を使うところがね、ゲラルト卑怯、まあ、勝つためにはね、そんなザレ言を言っていられない。精神に関わる問題だからね。トリスに会いたい。早く早くトリスに会わせてくれ。馬小屋でトリスに。仮面外しとるやんけ。心配していたのよ。何も問題ない。何も問題ない。ただ他の招待客が見る前に庭園を片付けさせた方がいいな。使用人を生かせればいいのかしら。ああ。そうしましょう。あなたたちは急いで。準備はいいか。ええ、あなたの剣も衛兵から取り戻しておいたわ。イングリッドから報酬ももらった。予想よりすごく多かった。信じられないくらい。どこかに一緒に逃げようか。それいい。南の島にでも逃げるか。冗談はよして。噴水でのことだけど、あんなことするべきじゃなかった。ワインのせいでまともな頭じゃなかったの。トリス、謝るなよ。メリゴールド、行かなくちゃ。ああ、気をつけて。乗り方がすごいおしゃれ。メリーゴールド、馬の乗り方がまたがらないところがすごい。
OK、きっちりクリアしました。今回はメリーゴールドの精神にかかる問題までクリアしてきました。本当はもっと進めたかったんですけど、ちょっとグウェンとまさかの3連敗や4連敗しいう流れになりました。で、本当はゲラルトに関してももっともっと説明したかったんですけど、ちょっと最後ね説明できてなかった、ストーリーのところで説明できなかったんで、次回ねしっかり説明しながらまたやっていきたいと思います。これねクリアするまでねどんどん部分的にかもしれませんが配信していくので、最後まで見ていただけると嬉しいです。じゃあ今回はここまで、また次の動画でお会いしましょう。